はい、のぼるきです。皆さんはイカちゃんを倒すのに何が倒すのか知っていますか？それは、まあ、弾を当てる能力が必要だと思うんですけど、実はですね、もう塗らないで敵を倒す方法を私は知っていまして、前に、まあ、100キル、99キルかな。数字で言うと99キルを、やったんですけど、実はアシストだけでもいけるということで、今回その塗らないで、キルもしないで、アシストキルっていうのかな。まぁ、ちょっと特殊、スプラトゥーンの裏をついて、100キルしていきたいなと思います。よろしくお願いします。はい、間違いしました。箱具倉庫。前ここで、まあ、キルをして、リスポーンから出てくるイカちゃんに、スプラシューターとかで撃ちまくって、まあ、とんでもない数を叩き出したんですけど、今回はそれも必要がないです。もう塗る必要もない。もう察した人はもうわかると思うんです。このセンサーだけ。このセンサーだけで100キルします。今から。いくよ。もうなんかめっちゃ来てるよ。おいつけて。あ、ほら、センサーつけた。センサーつけて、落ちていく。落ちてった。ほら、ここだぞ。ここだぞ、ここだぞ。なんか出勤してるみたい。ほら、ほら、アシスト出るでしょ？ほら。もう当たりに来てくれてる。ここ混み合ってる。看板があっていけないんだ、ここ。知らなかった。ういー、ここにいっぱいトラップ置いとこ。トラップじゃねえや、センサーか。なんかセンサーかぶってるとこすごいブクブクしてる。すごいね、これ。うえー、ここだよー。ここだよー。バイバイ。バイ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 。ユーモア投げてんの？おー、来た。自分で来た。自分から膝落ちてく。なんて虚しいんだ。肥料めっちゃ煽ってるよ、見て。めっちゃ煽ってるよ。喜んでる。もうこれだけで倒せるから、喜んでる。煽ってるだけで倒せんの。見て、看板でいけてない。看板でいけてない。全然いけてない。あー、戻ってた、戻ってた。あー、後ろに落ちてった。後ろに落ちてった。同じとこじゃん、ヒリオくん。おお、すごい、かぶった。すごいね。うわ、すごい、かぶった。ヒリオと投げるタイミングかぶる。あ、かぶらなかった。ヒリオがめっちゃ投げていく。俺に向かってセンサー投げてくる。ほら。あー、いいね、いいアシスト。すごい、あんなとこいる。あんなとこいる。おお、なんかボスみたいじゃん。ヒリオくんボスみたいじゃん、これ。なんかね、領域展開みたいなのでよ。五条悟みたいなのよ。領域展開してる、ヒリオくんの周りに。ほら。で、敵が死んでいく。なんかし始めた。なんかし始めた、ヒリオが。見てよ、みんな。なんかし始めた。くるくるしてる、アサリ持って。煽りまくってる。俺はこれでイカを倒せるんだぞみたいな。煽りまくって見て。変になっちゃった。壊れちゃった。早っ。それ早っ。あ、終わった。これどうなったか。いや、ずっとやってたぞ。この作業ずっとやってた。わー、カウントは動かず、しかも一回も塗ってないんですよ。もうちょっとも塗ってない。なんなら相手も塗ってないし。うわぁ！すごい。99来た。ヒレオと一緒に99来た。